別な感情を持っているみたいなんだ。嘘。嘘じゃない、冗談。こんな立ちの悪い冗談言わない。そうだよね、浅村くん、そういう人じゃないもんね。今、浅村って好きなんだと思う。うん。でもそういう感情って兄弟でもありえるでしょ。異性の愛情や承認に飢えていた人間は恋愛感情に近いものを抱きやすいんだって。そういうこともあるって話だろ。ないとも言い切れないから。綾瀬さん、ごめん。嫌じゃないから。勇気を出してくれてありがとう。でも安心して、私も多分その荷物は分け合える。その感情が兄からのものだったとしても嫌じゃないから。私どっちでも嬉しいから。私は浅村くんが他の女の子と仲良くしていたら嫉妬するし、モヤモヤする。同じ。勉強会は少し嫌だった。一緒に分け合える、ね、私期待する。だから綾瀬さんも俺に期待してほしい。一緒に考えていこう。